中日のレギュラー争いから目が離せません。今年は何といっても中田翔という軸がチームにできているので、組み立てとしてはやりやすいはず。なのでその他のポジションで求められることは、とにかく確実な守備と打撃面では出塁率の高さではないでしょうか。候補選手がとにかくたくさんいるので、サバイバルを勝ち抜けるかどうかに選手たちは必死です。これだけ同じポジションが被っているということは、レギュラーが決まってしまえば同世代の選手はクビになることが予想されるので、本当に選手生命をかけたレギュラー争いになっています。3クールを終えた印象として、2遊間で村松がまず軸として期待できそうで、あとはその村松と誰を組ませるかという流れに見える。津田、辻本、ロドリゲスにはとても可能性を感じるけど、新人ショートを1年間村松、福永、田野からがカバーするのは厳しいのかなと。それらを踏まえてショート村松、セカンド田中、福永に落ち着くんじゃないかと予想。どのえコーチの見立てでは、村松はショートの方がむしろ適性あると言ってるのもポイントになるのかな。村松のしてる練習って地味かもしれないけど、ちゃんとシーズンに向けて準備しているのよくわかる。バッティングも派手さはないけど、速球ストレートに強い自分の強みを生かしてやってる。走塁面の課題にも少しずつ取り組んでる。村松だけ着実に進化してるし、自分は村松はレギュラーにちゃんとなれると信じてるし、諦めずに最後まで応援したい。一塁を除く内野手は立浪監督体制になって一新されたようなものだからな。この2年間で定位置をつかむような選手も出てこなかったから、軸が不在というよりも状態を見て使い分けながら抜け出してくるのを見極め、同時並行で育てるしかないんだと思う。中田の守備の上手さなら、多少は一塁への送球がはぶれても止めてアウトにしてくれる。軸がいないということは全員にチャンスはある。開幕スタメン落ちしてもいつでも出れるように準備はしっかりして、結果を出し続ければレギュラーになれる可能性は誰にでもある。投手だけど、去年途中から松山が結果を出し続けて勝ちパターンの中継ぎに昇格したから、野手でもそんな選手が出てきてほしい。たくさんの選手の名前が出てはいるが、逆に言えば本命選手がいないのも現状。オープン戦を見ながらになると思うが、誰が頭一つ出るか楽しみにしていきたいです。どの選手にも頑張ってもらい、チャンスをものにしてほしいです。石川を未来枠で使い続けるか、それとも実力オンリーで決めるかによって布陣が変わる。現状の実力評価ならば、三塁にカリステを回し、二塁田中、遊撃村松とするのが、攻守ともに最も穴のない安定した布陣だと思う。キャンプ前半を見る限り、遊撃手争いでは村松がリードしている感じですかね。龍空とロドリゲスが出てきてからどうなるかです。津田、辻本は打撃で苦労しそうな感じがすでに出ているので、開幕スタメンって感じではないと勝手に思ってます。二塁手は混戦のまま、三塁手は石川が本命なんだろうけど、1年間やれそうもないので、ロドリゲス、周平、カリステあたりで開幕検討かもしれませんね。二遊間は2月中にも決めないといけない。コンビを組んで連携プレーを磨き上げ、身体に叩き込む必要がある。セカンドは田中が間に合わないなら村松が良いと思う。ショートは津田も辻本もまだまだなら、若干頼りにならないイメージが固定されてきたけど、龍空しかいないだろう。サードは石川は調子が上がるまで憎んで良い。相手投手の左右に合わせて周平とカリステで問題ないだろう。開幕まで競争なんて状態にしたら、再開に向けて開幕ダッシュしてしまう。状態を見極めて素早い決断を期待したい。二遊間の中心は村松、カリステと田中の調子でどちらかに入る。開幕はショートカリステ、セカンド村松かな。来年になれば辻本、津田も成長するから、まだまだポジションは決まらない。最終の予想は辻本と村松のコンビかな。田中は素晴らしいけど、1年間は無理のように思うこと。青学の西川を取り、サードで使い、石川をファーストにコンバート。こうなれば必ず強くなる。中日の二遊間問題は根深いですね。どのタイプを求めて、どう指導していくのかがはっきりしてないように感じます。既存選手の放出と新戦力の補強を繰り返すだけでは、指揮官に対しての不信感しか生まれないように思うのです。2年連続リーグ再開からの巻き返しを図る中日では、打線強化に加えて内野守備の軸となる二遊間固定もチーム課題として上がる。若手の積極起用を打ち出し、2022年オフに阿部と強打をトレードで放出した際には大きく注目を集めた。2023シーズンは遊撃ポジションはリューク、オルランド、カリステ、二塁ポジションは村松、福永などが多く出場したが、いずれも打撃向上が課題とされる。二遊間に打撃が安定した選手が入れば、それだけチーム力にも厚みが増す。まず今キャンプで注目を集めているのは、ドラフト2位ルッキーの津田、守り勝つ野球がチームカラーなのは間違いない。あとアライバの二遊間と比べるのは現状酷だよ。守備は超一流。その上で2人とも打率も高く、ケースバッティングができるバッターでもあった。荒木は足も速く、盗塁王も獲得してる。井端は右打ちと簡単には凡退しないいやらしさがある好打者。
そんな2人がほぼ同時にレギュラーになったことが中日の黄金期の始まり、その後はなかなか絶対的なレギュラーと呼べる選手がいない。今年こそ誰かがレギュラーとして活躍してくれにもある。10日に行われた練習試合、沖縄電力戦に1番遊撃でスタメン出場。第3打席には左翼フェンス直撃の2塁打とスケールの大きい打撃を見せ、3打数1安打1打点とアピールした。現段階では津田より辻本が即戦力かと思う。津田は素材型で獲得したので少し時間を要するような気がする。今年のドラフトでは早山君を指名する可能性があるが、もちろん獲得できる保証もないので津田、辻本には頑張ってもらいたい。ドラフトに3位で獲得してる即戦力選手、切磋琢磨しながらレギュラーを掴んでもらいたい。中日の課題は二遊間の問題もそうですが、全体的にある程度メンバーを固定して地に足をつけて戦うことでしょうね。去年までは草野球のようなミスの連発で、とても球場まで足を運んで応援しようという気になれませんでした。その時その時に調子が良いものを使うという戦い方も間違ってはいないでしょうが、野球はチームプレーなのでメンバーは固定した方がお互い意思の疎通などやりやすい面もあると思います。春先は人選のために固定できないのは仕方ないとは思いますが、交流戦が始まる頃にはある程度固定してもらいたいです。二遊間の両方を洗い場みたいに固定できれば越したことはないだろう。ただせめてどちらかは規定打席をクリアしてある程度成績を出す選手がいないときついような気もする。昨年上位にいるチームは少なくともどちらかは規定打席を超えた選手がいるし、今年の二遊間は昨シーズンと違って高いレベルでの競争があるのは素人目でもわかる。でも最終的には最低一人は打撃力がある選手が選ばれるはずである。センターラインで守備のようであっても点取りゲームである以上、守れても2人も打てない選手は選べない。誰が抜け出すのか楽しみである。個人的にはショートできれば福留や立浪もそうでしたが、別のポジションでも輝ける可能性はあると思う。ショート渋滞が起きていますが、バッティングさえ輝くものがあればどこかで出られると思うので頑張ってもらいたい。今の監督さんには固定はないでしょう。選手交代は仕方ないけど我慢して使うことなく交代。あと少しで調子が出てきた選手もいたでしょう。昨年問題であった若手野手を使い本当に必要な選手を下げるようなら今シーズンも同じだと強く感じる。監督の考え方を変えることが優勝への鍵となるでしょう。素材もよく期待できるのだろうけど、ようの二遊間が2人とも新人というところは間違いなく不安要素です。ネオキミをショートでこのタイミングまでずっと鍛えたとしても、それでも彼はショートは無理だったのかと考えてしまいます。花がある彼には毎日試合に出てほしかったです。昨年は二遊間が非常に不安定でしたね。何年か前に大島が洗い場の時はあまり外野にボールが転がらなったと言ってましたが、昨年は簡単に抜かれることも多く、ありえない暴投だったりで見てられない試合が多かった印象が個人的にはあります。もちろん打撃も村松、福永、ユックを足しても阿部、強打2人分とはならず、それ以上の成績を残さないと上昇の鍵にはなりませんね。ルッキーは蓋を開けてみないとわからない。個人的には課題の打撃に大きな変化があった土田龍空に期待。もともととりあえずの課題は打撃のみ、今年のショートは龍空を中心に回ってほしい。あくまで個人的な希望、血の入れ替えなんて星野さんの真似をしてるんでしょうが、起用してきたのは強打阿部以下の結果でした。打てない上に守備のミスも多すぎ、反省もせずにまた新人を獲得、出血が多すぎて貧血になってるのに、さらに薄い血の導入ですか、倒れてしまいますよ。冴えない補強はやめにしてほしいですね。案外山本が活躍するかも地味ですが期待してます。ルッキー2人にとってはチャンス、競争させられている時点で他球団に比べてレギュラーがつかめる位置により、取ってしまえばもちろん自身次第ではあるが、15年晴れる荒木&井端のように超人級のコンビを揃えるのは中日に限らず夢物語。まずはセカンドオアショートどちらかで100試合以上任せられる選手が欲しい。現状の人材の中ではセカンド村松に期待したいんだけどな。彼も大卒2年目だから今年まともに働けんようでは、お先のキャリア真っ暗だ。